皆さん、こんにちは。神田英介です。いろはの順番に、つれづれ遊び歌、聖書からの川柳をご紹介してきましたが、今日はいろはの兵から始まる遊び歌です。へつらうな力や金を持つ人に、へつらうな力や金を持つ人に。へつらうとかこびるという言葉がございますね。相手の気に入るように振る舞うこと、またお世辞を言うこと、こびること、おもねる、追笑する、こういった意味です。似たような言葉に揶揄するという言葉がございますが、おべっかを使うということですね。最近、政界を揺さぶった忖度という言葉がございました。他人の信条を推し量ること、また推し量って相手に伴侶すること、これが随分マスコミを賑わせました。これをやった人はですね、本当に権力には逆らえない、仕方がない、忖度をしていくという、こんなことがあったと思います。2017年、新語・流行語大賞の年間大賞にこの忖度という言葉は選ばれました。便乗商法が起きましたね。この忖度まんじゅうというもの、40万箱を販売したそうです。うまいこと考えたなと思います。忖度するとイエスマンが生まれます。ウエスマンのまんじゅう、忖度まんじゅうといったところだったんでしょうかね。書生君の中に、世間はうまく渡るものというものがあります。世渡りの上手な人は、本当にこう上手に世を渡っていくものです。人間関係をうまくこう処しているように見えますね。処世術に長けた人、要領のいい人、これをですね、世才に優れているとか言います。世の中の事情に通じて巧みに世渡りのできる才能、それは卒がないとも言います。手抜かりがない、無駄がない、ちゃっかり者、抜け目がないこと、立ち回りがうまい、工夫するのがうまい、こんなふうに言われているわけです。でも、このへつらいという言葉、どこから出てきた言葉なんでしょうか。へつらいとも、また天とも言うそうです。漢字でこう書くんですね。この天という言葉は、実はへつらいという言葉もそうですが、仏教用語だそうです。煩悩の一つ。煩悩って何かと言いますと、私たちの心身を乱して悩ませ、知恵を妨げる心の働き、心の汚れ、これを煩悩というそうですが、この一つがへつらいということだそうです。心の邪悪、自分の利益や世間の評判を得るために、私心を隠して、他者を騙して、惑わすこと、媚びへつらうなど、従順を装って人を操る心、これをですね、へつらいというんだそうです。へつらいは、実はですね、社会を害する、こう言われているわけですね。金銭欲とか出世欲、自分の利益のために人を惑わす。表ではね、へつらうわけです。ところが、裏の本心は全く別というものですね。そして、狙いは何かと言いますと、周りの人々を自分の思いのままに操る。ですから、社会を害することにつながる。日本書紀にはですね、こんな言葉が書かれているそうです。それへつらい、欺く者は、すなわち国家を覆す時器なり。へつらっていくような、そういう人はですね、国をこう滅ぼすような、そんな人なんだということですね。社会に害毒を流すへつらい、どんどんこうやって汚くしていくのがへつらいだというんですね。そして、大きな国をも覆すことになってしまう、転覆させてしまうんだ、こういうことを日本書紀にも書かれているわけです。へつらいがもたらす大きな問題は何かと言いますと、何が正義であるか、これを問わないということです。自分がこの正義を
歪める選択をしてしまいますと、やっぱり心の中に引っかかりが生まれるわけですね。そして自分を貶める。それだけではなくて、社会全体を腐敗させることになっていってしまう。仏教ではこういうことを教えているわけですし、本当にこれは真実だなと思います。賢者の言葉をご紹介したいと思いますが、旧約聖書箴言26章の28節には、偽りの舌は真理を憎み、へつらう口は滅びを招く。偽りの舌は真理を憎み、へつらう口は滅びを招く。このように言われています。へつらう人たちというのは、実は蛾のような存在だというんですね。夕蛾島というものがありますが、あの夕蛾島の光に蛾が引き寄せられていくように、あなたが持っている権力とか財産の魅力に引き寄せられて集まってくる。へつらう人たちというのはこういう蛾のような存在ですね。まあ、へつらう人の典型的な行動って何かって言いますとね、こう周りを見渡す、そして見極める、そして、言葉がございますね。下いびりの神へつらい。上の人に対しては自分よりも上だと思える人、たくさんこうお金を持っていたり力を持っていたりする人にはへつらって、自分よりも持ってない人はいびっていく。これが典型的な行動だっていうんですね。へつらう相手は年中こう変わっていきます。自分自身はですからカメレオンのようにどんどん変わっていくということになっていきます。本当の感情を抑圧して相手にへつらいますので、自分自身が何者か、何者であるのかが分からなくなっていってしまうんですね。そして周りの人からも信頼を失っていく。これがへつらう人の特徴です。財産とか権力が持っている魔力っていうのがあると思いますね。他の人よりも自分が少しでもこう力を持ってしまったり、お金を持ってしまったりすると、俺は偉いんだというこう思い込みをしてしまうわけです。そしてそういう人がへつらう人々に囲まれるとですね、人は自分が偉くなったかのように錯覚をします。俺は偉いんだ、こう思ってしまうわけですね。そして裸の王様になっていく。本当の自分の姿が見えない、嫌な人間になっていきます。ここで忘れてはならない真理があります。諸行無常、上者必衰。まあ、諸行無常っていうのは、世の中のすべてのものは常に変化している、永久に変わらないものはないっていうことです。上者必衰。これはですね、無常なこの世では、どんなに栄華を極めているものも必ず衰える時がある。平家物語の冒頭にですね、おごれるもの久しからず、ただ春の夜の夢のごとしという言葉が出てきます。これは本当に私たち忘れてはならない真理だと思いますね。どんなに権力や財産を持っている人でも、やがてたどる厳粛な事実がございます。それは誰しもみんながこういう姿に変わっていく。例外は一人としていないということです。ですから、自分が今持っている力とかお金、これを誇ることがいかに、ダメなのか、そしてへつらうことがいかに無益なのかということを教えてくれていると思います。この真理を、理解していたと思われる、私が尊敬する明治維新の立役者がおいでになります。自分の死をかけて日本のために働いた西郷隆盛という人です。左の下にあるこの銅像は、鹿児島市の中央公園にある銅像ですが、立派な軍服姿でですね、剣を持って立っています。しかし、東京の上野公園の銅像は浴衣姿で、
この犬を連れているという有名な像ですね。この西郷隆盛さんの言葉にこんなものがあります。世のすべての人からけなされても落ち込ます。すべての人から褒められてもうぬぼれるな。世のすべての人からけなされても落ち込んじゃいけない。すべての人から褒められてもうぬぼれちゃいけない。こういう言葉を言ってらっしゃるわけです。彼はですね、命もいらず、名もいらずと語っていました。彼はですね、聖書の真理に出会っていたんだと思うんですね。イエス・キリストがこんな言葉をおっしゃっています。新約聖書ヨハネの福音書ですが、人が自分の友のために命を捨てること、これよりも大きな愛は誰も持っていません。きっとですね、最後はこの聖書の中に出てくるイエス・キリストの言葉をしっかりと心に留めていたんじゃないかと思います。ですから、命もいらず、名もいらず、自分は国のために名前もいらない、命もいらないと、こう語ったわけです。また聖書はですね、イエス・キリストは人との関係についてこういうことをおっしゃっています。あなた方の間で偉くなりたいと思う者は皆に仕えるものになりなさい。あなた方の間で偉くなりたいと思う者は皆に仕えるものになりなさい。まさに最後はこういう生き方をした人ですね。彼の有名な言葉、敬天愛人というものがあります。南州を一君という中に出てくるんですが、中村慶雨という儒学の思想家がおりましたが、彼が敬天思想というものを言いました。彼にこの影響されていた西郷なんですが、実は西郷はこのキリスト教の神を愛する愛神の思想に触れて、これを取り入れてですね、これに深く感化されて、新しくこの敬天愛人、天を愛し人を愛す、こういう言葉に結実していったものと考えられる、このようにウィキペディアには記されています。最後、高森が求めた生き方っていうのはどういうものかと言いますと、旧約聖書の中にこんな言葉が出てきます。主は、神はあなたに告げられた。人よ、何が良いことなのか。主、神があなたに何を求めておられるのかを。それはただ公正を行い、誠実を愛し、へりくだってあなたの神と共に歩むことではないか。最後が求めた生き方はまさにですね、ただ公正を行い、誠実を愛し、へりくだってあなたの神と共に歩むことではないか。こういう生き方をね、西郷隆盛を求めていたと思われます。人にへつらうのではなくて、神の前に生きる、こういう生き方をしたんですね。最後に祈りの提案をしたいと思います。このような祈りをなさってみてはいかがでしょうか。私たちを作ってくださった神様、あなたは私たち一人一人を価値あるものとして作られました。それなのに、私はこの世で影響力を持っている人々に目を向け、へつらいによってうまく世渡りしたい誘惑に陥ってきました。自分を貶めてきたこんな私をお許しください。今後は、私を意味あるものとして作ってくださったあなたを見上げ、自分を周りの人々と比較することをやめて、誠実を愛し、公正を行う生き方をしたいです。あなたと共に歩む私にしてください。アーメン。この祈りいかがでしょうか。皆さんの本当に心からの真実な祈りだったら、アーメンと、これをご一緒にお祈りしませんか。じゃあ、私が短く区切ってお祈りをします。もしよろしかったらご一緒にお祈りください。お祈りします。私を作ってくださった神様、あなたは私たち一人一人を価
価値あるものとして作られました。それなのに、私はこの世で影響力を持っている人々に目を向け、へつらうことによって、うまく世渡りした誘惑に陥ってきてしまいました。自分を貶めてきた、こんな私をお許しください。今後は、私を意味あるものとして作ってくださったあなたを見上げ、自分を周りの人々と比較することをやめて、誠実を愛し、公正を行う生き方をしたいです。あなたと共に歩む私にしてください。アーメン。それではまた次回、いろはの、聖書からの川柳、つれづれ遊びをた、また皆さんとお会いしたいと思います。それじゃあさようなら。